DJ ペリコの元ボディーガードが今はピルカ鉱山で働いてる。見つけ出して昔のボスについて聞いてきて。塔にスナイパーがいる。発砲するときはしっかり確認しろ。ペリコの元ボディーガードがこの鉱山で働いてる。そいつを殺したら質問ができないからな。二人目のターゲットを発見。敵を発見。周辺に複数の民間人がいる。シカリオがいる。焚き火の近くだ。見えるか？スナイパーだ。塔の上にいるぞ。体調を確認。サブマシンガンを持ったターゲットがいる。敵を捕捉。地元住民の近くにいる。フェリコの元ボディーガードを確認。話しに行くぞ。敵を排除した。ターゲットを排除。やった。おい、撃つんじゃねえぞ。ん？動くな。あ、いつか殺してやる。うん、アルトゥール・ルイスか？ DJ ペリコの元ボディーガードの。ペリコだ。あの野郎、俺のパロマを撃ちやがって。知り合いか？いや、犬だよ。俺が飼ってた犬。パロマは何も悪くねえのに。ペットを殺したのか？何があった？あの野郎、AR-15 を使って葉っぱを吸おうとして間違えて俺のパロマ撃ちやがった。未だに夢に出てきて夜中震えながら目が覚める。
フェリコに復讐したくないか。奴の本名と写真が欲しい。本名はマルコ・ガルシアだ。写真は持ってねえ。始末してくれるの待ってるぜ。ここまでやって分かったのが、マルコ・ガルシアなんてありきたりな名前か。まあ、ISA がお得意の魔法でどうにかするだろう。名前を知らせれば顔写真を送ってくれるかもな。